ヤックスからイタリアへと活躍の場を移し、迎えた3度目のシーズン。マルコ・ファンバステンはこの年ついに得点王の座に輝いた。まさに彼の培ってきた技術の集大成ともいえる1年であった。バッジオ、マラドーナ、スキラッチといったビッグネームを抑え、堂々の19得点。3ゴール差で得点王を逃した昨シーズンのリベンジを見事に果たした。左右どちらの足からでも強力なシュートを放ち、軽やかにボールを操るその姿は芸術作品のように美しい。時には相手チームのサポーターさえ魅了するほどだった。空中戦では素早くスペースに飛び込み敵を圧倒する。そのプレーはもはや師匠であるヨハン・クライフをも凌駕するものであった。このシーズンチームは大接戦の末、わずかな差でナポリにスクデットを譲った。しかし彼の活躍はミラン黄金時代の到来を宣言するものとなった。